最高です。さあいよいよ花火が上がります。みんなでカウントダウンやっていきましょう。10からいきます。10から一緒にカウントダウン大きな声でやっていきますよ。いいですか？ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ネスター来ました。やっぱり夏は花火ですね。手拍子よろしく皆さん。手拍子よろしく皆さん。はい。いいね。久しぶりに花火存分に堪能してください。あ、遠くの方もありがとう。みんな手拍子。次は拳を突き上げて、ゴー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 。一緒に作っていきましょう。さあ皆さん、この曲ラストの曲です。もう心ゆくまで楽しんでいってください。手を挙げて風を感じ、今日の夜を忘れないように目に焼き付けましょう。スマホのライトつけてください。みんなでスマホのライトをつけてみんなの未来に光を灯しましょう。2022年夏、ネスタリゾート神戸で最高の思い出作れましたか？家族、恋人、友達と今日の夜を忘れないようにラストスパートいくぞナイトブラスト、皆さん本当に
ありがとうございます。